皆さんこんばんは、今日も今日の一曲行ってみたいと思います。はい、ちょっとねまた2日間間空いてしまいましたけども、ちょっとですね、イベント関係とか、ちょっとあとですねテレビのお仕事が一つありまして、来月ちょこっとねテレビに出ますので、まあ詳しくはねちょっとあんまりちゃんと言えないんですけども、はい、まあ近くなったらまた、何かしらお伝えします。はい、それでは、今日の一曲なんですけども、今日の一曲はですね、まあ、以前テレ東さんのね、モノマネ番組で、歌ったんですけども、その収録の、3日前ぐらいにね、副鼻腔炎からの、喉をやられて、全然声が出なくてもう最悪だった感じだったんですけども、まあ、自宅なんでねそんなにがっつりモノマネっていう感じはできないので、普通に歌いたいなと思うんですけども、その時に歌った曲です。まあ、その番組ではね、音源がないっていうんで音源まで僕がね作ったんですよ。はい、その動画もね、アップしてますので、もしよかったら、聞いてみてください。歌ってみた歌ってみたチャンネルリストみたいな感じで入ってると思うんですけどね。はい、それでは行ってみましょう。今日の一曲はワンズでもっと強く抱きしめたなら。少しだけ冷たい風が吹く夕暮れの帰り道、肩寄せて歩いた。会話さえ途切れたままだったね。高鳴る胸とただ込み上げてく思いを抑えて、もっと強く君を抱きしめたなら、もう他に探すものはない。季節はまた巡りゆくけれど変わらない、二人だけはこの街に降り出した雨さえ君を思うとき柔らかな優しさになる。寂しげな目をしてた君だからきっとわかるね、かけがえのないもの。このままで時が止まればいいと君は言うけれど、何一つ恐れることはない。もっと強く君を抱きしめたなら、もう二人迷うことはない。溢れた涙も眠れる夜も忘れない、いつの日にもこの街に懐かしい風が吹く、そしてもう一度歩きたい同じ時を。もっと強く君を抱きしめたなら、もう他に探すものはない。季節はまた巡りゆくけれど変わらない、二人だけは
っと強く君を抱きしめたなら、もう二人迷うことはない。溢れた涙も眠れる夜も忘れない、いつの日にもこの街に懐かしい風が吹く。そしてもう一度歩きたい、同じ時を。はい、ありがとうございますちょっとね、本物の曲よりもちょっとゆっくりな感じでね、まあ、バラードまでいかないですけども、そんな感じでちょっと歌ってみました。いかがだったでしょうか。まあちょっとね、寄せながら歌ってみたんですけどね、やっぱりちょっと声を殺しながらなので、これが限界なんですけども、まあでも久しぶりに歌ってみたらやっぱりね、いい曲だなと思いますね。キャッチーで、歌詞の内容もねすごくいいなと思います。もう本当ね、ワンズ、T ボランワンズ当時ね、大ハマりしてましたからね、はい、ヘビロテして聞いてましたよ。なんか最近上杉さんが、どっかの、どっかのなんか、スポーツ会場かなんかで歌を歌われたっていうのをね、ちょっと噂で聞いたんですけども、健在だったって言ってましたね、声がね、はい。ね、一度、直接聞いてみたいなと思います。はい、ありがとうございます。はい、それではね、3日前になっちゃいますけども、浜田省吾さんのね、美しい人よ、歌いましたけども、元旦那さんいつもありがとうございます。タニーさんおはようございます。みつこさんよかったね、念願かなって、美しい人よ、浜田さんの声と相まってとてもいい曲なのですが、私にはカラオケで歌うには難しすぎて、早々断念した曲でした。谷さん、さすがだ、ありがとうございます。いやでも本当ね、難しい曲ですよ、ね、僕も本当に大変でした。もうありがとうございます。あ、みつこさん返信の方に、コメントいただいたんですね、こんばんは、美しい人よ、文字を見たとき、目が点になり、胸とときめき、キュンキュンしてしまいました。待ってました、ついに実現、谷さんの歌声聞きながら胸いっぱいになりました。そうですか、嬉しいですね。浜翔がポッケに手を入れたままの状態の姿で歌ってるのも素敵で、何とも言えず、難しいでよね、この曲も。そうなんですよ、練習の成果、すごい出てましたよね。あ、そうですか、伝わって嬉しいです。ほんまにありがとうございました。とても嬉しかったです。あ、よかったです、喜んでいただいて、ね、本当にありがとうございます、ね、僕も本当にね、その新しめの CD って本当にライブのためだけに聴いてて、その頭の中に残ってない曲も多かったりして、改めてこうやって聴いてね、ああこんないい曲歌ってたんだっていう、そういうふうにね思い出させていただいてありがとうございました。はい、座布団さんいつもありがとうございます。みっちゃんゆうたありがとう、知らないことや偶然が生活のスパイスです。あ、確かにそうですね、新しい発見があるとね、もう本当嬉しくてしょうがないですもんね。そして出会いが導いてくれます。谷さんもいつもありがとうございます。いえいえ、こちらこそいつもありがとうございます。はい、座布団さんの方にもねコメントありがとうございます。みつこさんね、しのさんいつもありがとうございます。こんにちは、みつこさん念願の曲、この曲花火と続けて聞くと、感慨深い。あ、確かにそうかもしれないですね。とても難しい曲ですね。往年の、こんな声もいいですね。あ、確かにそうですね。思いがいつまでも変わらない、美しい人よと、美しい人よ、人とね、一夜と人をかけてるんですよね。そういうところもやっぱりね、なんていうんですかね、そういうところもまたなんかねずるいですよね省吾さん
はい、ありがとうございます。池田信弘さん、いつもありがとうございます。ダニーさんは、今回の浜田さんのライブ行かれましたか。懐かしい曲ばかりで歌えない曲のない3時間で、あ、行かれたんですね。僕はですね、来月、11月12日ですね、横浜アリーナ行ってきます。はい、行ってきたらぜひ皆さんにね、感想をお伝えしたいなと思ってますので、もう楽しみでしょうがないですよ。もう一応ね、セットリストは知ってるんですけども、あ、こんな、もうこんなライブをしてくれるなんてっていうセットリストですよね。はい、もう今から楽しみでしょうがないです。はい、ありがとうございます。はい、皆さんコメントありがとうございました。ここ数日も、スパム扱いのコメントはありませんでしたね。はい、だいぶあれなんですかね、検閲というか、なんかフィルターが良くなってきてるんですかね。はい、はい、ということでね、冒頭お話ししましたけども、ちょっとねテレビのお仕事が入りまして、まあそんなにねがっつり出るとかそういう感じではないとは思うんですけども、詳細はですね皆さんにお伝えできないんですけども、まあ近くなったら、またお知らせしますので、まあ詳細はお知らせできないんですけどね、ぜひぜひ、タイミングがあって見ていただければ嬉しいなと思います。はい、ということで今週もね始まりましたけども、なんかね冷たい雨が降ってますけども、皆さんね雨に濡れて、風邪などひかないように、だんだん寒くなってきましたので、夜はね、温まって寝るように、風邪ひかないように、お互い気をつけましょうということで、今週1週間も頑張っていきましょう。それではまた明日。